ありえない話だと思っていた。他愛のない都市伝説の類だと。それが現実のものとなるまでは。ねえ、聞いた？来たんだって、先輩のところに。嘘。紫の日記。最初のページには何も書かれていないんだけど。そこに文字が浮かんだら、それを見た人は。先輩の顔、そがれてたって。気をつけろ。それは絶対に見てはいけない。見たら。ずっと待ってた。